心が和む猫動画。まとめました。ケージから脱走を試みる根っこ。根っこすげー。貴族みたいでかっこいい。お魚にビビる子根っこ。ナイスアタック。怒る根っこに大声で歌うと。野生はどこ行った？美しすぎてもはや神々しい。動きが反則級に可愛い。指になりたい。小動物と遊ぶ根っこ。動き可愛すぎんか？